はいどうもイニです。いきなりなんですけども、2月の PS プラスの、タイトルにですね、P4U2 があるということで、ペルソナの格ゲーですね、まだプレイしたことない方はぜひとも面白いんでプレイしてほしいところですね。はい、さあじゃあ行きますか。寝ましょう。ういっ、ああそういえば主人公子じゃなくてアマトキミコって読むみたいですね、あれ。アマト読めねえマジでまあいいんだけど、はいはい。ミツル少年、ちょっと出てくる。お、赤ベストの少年。赤ベストん、気づいてるか、このところの新聞記事。ああ、それまで普通だったものがある日を境に急に口も聞けないほどの無気力症に陥る。無気力症、これ緑の字で書いてあるとこなんか本のマークついてんすけど、なんだろう、用語説明とかあったっけ。確かそこで見れんのかな。最近流行りらしいな。記事ではストレス性ということが片付けられてるが。そんなわけあるか、絶対奴らの仕業だ。出なきゃ面白くない。相変わらずだな。一人で大丈夫か。なに、心配ない。トレーニングのついでだ。たけってますね。こんなシーンあったっけ。まったく、秋彦のやつ遊びじゃないんだぞ。確か一番最初の満月の時にだったような気がしたんだけど、真田さん出てくるの気のせいかな。はいはい。トイレの花子さん、フルなんとかさん、あー先生、葛西全蔵でいいのかな。わかんねえ。久保田打つ方、わかんねえ、間違ってた、ごめんなさい。随筆、ああその顔いい、超いい、それうへへ。あ、魅力初期からマックスな、フルマックスな気がするけど、帰ることにした。BGM も新 BGM なのかな、ずっと。イメージ随分変わりますね。前のもかなり好きですけどね。見知らぬ男性、真田さん、ああ行く月さんか。あ、帰ってきました。なるほど、彼女か。謎の紳士、よう、こんばんは。どうも、私は行く月修司、君らの学園の理事長をしているものだ。行く月、言いにくいだろ。うむ、おかげで自己紹介はどうも苦手だよ。油断すると神かね。部屋割りが間に合わなくて申し訳なかったね。正式な割り当てが決まるまでまだ少しかかりそうだ。さてと、何か聞いておきたいことはあるか。せっかくなんでじゃあ聞いておきますか。なぜって、君を迎えるためさ。なんだかい。お、ありがとうございます。あ、竹馬くん、そういえば霧城くん。はい、もう上に。いつもながら真面目だね。顔くらい出せばいいのに。他に質問はあるかい。この寮の住人は君を含めて4人だ。ここにいる竹馬くんと、それから霧城くん。
あと3年生の男子で真田昭彦君という生徒がいる。一つ仲良くね。こちらこそ。他に質問はあるかい？うん。変なもの？何のことだ？多分疲れてたんじゃないかな。あまり気にしないことだ。そうしないとお肌にも悪いし、ね、なるほどなるほど。これ言ったっけ？女の子だからかな。他に質問はあるかい？怪しいですな。よろしい。じゃあ良い学園生活を。ウィス。私はそろそろ失礼するよ。転入したてはいろいろと疲れるだろう。早めに休むといいよ。はい。体なんてグーグー寝てなんぼだからね。昔漫画にあったろ、グーグーなんぼなんちゃって。キレッキレっすな、相変わらず。ごめんね。ここまでテンプレな。うん。あ、かわいい。寝てる。超かわいいんだけど。お疲れ様。どうだい、彼女の様子は。先ほど就寝しました。今は眠っています。理事長、やはり彼女は。まあ、とりあえず見守ろうじゃないか。もうすぐ影時間だ。うん。誰だこいつ。まああれか、モブ1か。うん。 KJ Presents The Bay Happy Tuners、来週もまたこの時間にお会いしましょう。バイバイ。おう KJ。 この番組は人に永遠の快適時間、キリジョエレクトロニクスの提供でお送りしました。ふんふん、これなかったよな。うん、 KJ 出てきた。さすがだな。レイジです。何？え？ん？ガラタカ。怖えあんな感じなんですね。怖えよ。うん、彼女は平然と眠ったままか。毎晩0時になるたび訪れるこの影時間は、いわば隠された時間だ。普通の人間は棺のような姿に象徴化してこの時間があることすら感じない。じゃあ彼女は。見ての通り、彼女に象徴化は起きてない。眠ってはいるけど、彼女は今ちゃんと影時間を体験してる。あとは適性があるかどうかだ。というかあるんだろうね。なければ今頃やつらの餌食になってる。餌食ですか。とにかくもうあと何日かはこうして様子を見てみないと。はい。隠れてこんなことしてちょっと気が引けますけどね。かわいすぎる。すやすや。うん。おう。ようこそベルベットルームへ。イゴールさん、お久しぶりっす。チーズ。私の名はイゴール。お初にお目にかかります。いやどうもっす。さてここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。ここは何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。うん、今からあなたはこのベルベットルームのお客人だ。あなたは力を磨くべき運命にあり、
必ずや私の手助けが必要となるでしょう。あなたが支払うべき代価は一つ。契約に従い、ご自身の選択に相応の責任を持っていただくことです。うん。物分かりが良すぎる。どうしよう。これでじゃ。今はまだそれでよろしい。これをお持ちなさい。お、いただきましたね。ここの住人はもう一人おりますが、今はあいにく席を外しておりましてな。うん。後ほど改めてご挨拶いたしましょう。またお会いしましょう。ダベッティアですね。うん。あんな早かったっけ？うん。不思議な夢。お、満月ですな。ウィー。間違いない。嫌味だ。嫌味だ。あ、こいつか。まあ、なんとなくうすうす感づいてはいたよ。うん。うん。これまだ関係ないよな、隊長。うん。まあ、最初はでも捨て上げ大事だからな。ホワイトテイル。ホワイトキック。ホワイトキックってさ、昔流行ったよね。あれ、しらけるってことでしょ。ダジャレじゃん。昔ね、だってあれ、相当昔だよな、あれ流行ってたの。流行っていたのか、そもそも。お、ケイ。たぶん今の若い子、わかんねえんだろうな、ホワイトキック。あ、ここの BGM も違う。もう全体的に変わっちゃうのかな、こういうとこは。前のもすげえ好きですけどね。ここ来たことある？放課後になるとうちの生徒が結構いるんだ。カラオケとか CD ショップとかあるし、あと美味しいカフェもあるからさ。女子トークだ、女子女子。クラブもあるんだけど、さすがにそれはね。クラブ行きたいね、ゆかりちゃんと。うん、一緒に P4D やろうぜ。君か、おかえり。みつる様、ただいま。この帰ってきた時にみつる様が出迎えてくれる幸せ。月が綺麗。うん、さすがです。女子トークしようぜ。うん、パソコン。せやな。動画サイト見よう、動画サイト。うん、ニコニコ見ようぜ。うん、確かし、うん、いや、そんなことはないんだぞ。あなたはペルソナのあれですよ、女子の中でもかなり有数の、うん、うん、テレビトリッシュ。姉御肌の20代の女性。うんうん。嫌いじゃない、うん。今日はもう疲れた。メニュー見れんか。行くか、じゃあ。うん。寝ましょう。あ、セーブ。いや、まあいいか。なんもねえしな。あ、でもしといた方がよかったから、まあいいか。マジロードねー。多分意味ねえから寝ましょう。また怒られちゃうから、
うん。どうだい、様子は。昨夜と同じです。ふむふむ、やはり興味深いね、彼女は。たとえ影時間への適性があっても、初めはもっと不安定になるものだ。記憶が消えたり、混乱したりね。今までの誰とも違う、実に例外的なケースだよ。でもなんかこれじゃモルモットみたい。そう言ってくれるな。彼女はクラスメートだそうじゃないか。同学年で、しかも女の子が仲間になったら、君も心強いだろう。女の子、我々にはどうしても力が必要なんだよ。それは分かってますけど。こちら作戦室だ。お、明彦か。どうした。すごいやつを見つけた。これまで見たこともないやつだ。ただあいにく追われてたな。もうすぐそっちに着くから、一応知らせておく。それ、奴らがここに来るってことですか。理事長、今日の監視はひとまずここまでに。我々は応戦の準備をします。頼んだぞ。お、あ、そういえば、まあ、あれはあるのかな。あの録画盗撮っていうか、ビデオカメラシリーズは見れるのかな。盗撮、うん、まあ盗撮なんだけど。アキコ、大丈夫だ。それよりすごいのが来るぞ。見たらきっと驚く。たけってるね。面白がってる場合か。真田君、やつらなのか。はい、ただ普通のやつでは。何この揺れ、冗談でしょ。理事長は作戦室へ。竹葉、君は上にいる彼女を起こして裏から逃がすんだ。え、先輩たちは。ここで何としても食い止める。明彦、連れてきたのはお前だ。責任は取ってもらうぞ。かっけえ。奴らの方が勝手についてきたんだ、まったく。何してる、早く行け竹葉。わかりました。あ、この BGM、 そっか、ここでかかるんだっけ。暇ないの。今すぐここから出るから。物分かりがいい。とにかく急いでるの。1階の裏口から外へ出るよ。待って、念のためこれ持ってて。ん、棒のようなもの。バール、なぎなた。なぎなた、なぎなたか。あー、じゃあ一気に行くよ。私についてきて。うっす。ここまで来れば。竹葉、聞こえるか。はい、聞こえます。気をつけろ、敵は一体じゃないみたいだ。こことは別に本体がいる。マジですか。ひとまず退却。怖いわ、ここ映画すごかったかんな。懐かしいな。鍵もかけたし、ひとまずは大丈夫かね。お、うそ。すげえ、こういう感じになってんだな。いいね。外を登ってきたの。いた、屋上だ。なんだあの巨大なシャドウは。ミズル、行くぞ。待て。ん、あれがここを襲ってきた敵、シャドウ。そうだ、戦わなきゃ。召喚、私だってできるんだから。ん、戦闘になるのか。行くよ。
なるほどなるほど、タナトスかっけー。そっか、こういう感じなんだな。なんだ今の。すげすぎる。オルフェーズもなんかデザイン違う？髪長い。うん、本来の姿。なるほど。終わったの？まだ動いてる。来ないで。ああ、そうだな。なんだこの BGM。あ、ここでかかるのか。なぎなただ。かっけー。サンタラでそういうの入ってたな、これも。マリーナの声いいな。確かこっちだとガードが使えるはずもある。いいな、ニュートラル色っぽいな。でかわいい。なんだこの子、かわいすぎる。まずいですよこれ。かわいいじゃねえかよ。そっか、レベル2個上がんだっけ一番最初。うん、ほう、オルフェイスかっけえな。こっちのオルフェイスも、うん、ふむふむ。あるんだ。よかった。タナトスめっちゃあれ、エヴァンゲリオン思い出すな、こう、うん、バルディエルのとこ思い出した。あ、大丈夫？ねえちょっと、ねえってば、起きてったら。再びお目にかかりましたな。チース。あなたは力を覚醒したショックで意識を失われたのです。ほう、覚醒した力はオルフェウスですか。なるほど、興味深い。それはペルソナという力、もう一つのあなた自身なのです。うん、ペルソナとは、あなたがあなたの外側の物事と向き合ったとき表に出てくる人格。さまざまな困難に立ち向かっていくための仮面の鎧と言ってもいいでしょう。こっちにしよう。ペルソナ能力とは、心を御する力。心とは絆によって満ちるものです。他者と関わり、絆を育み、あなただけのコミュニティを築かれるがよろしい。コミュニティの力こそがペルソナ能力を伸ばしていくのです。よくよく覚えておかれますよ。わかりましたね。さて、あなたのいらっしゃる現実では多少の時間が流れたようです。これ以上のお引き止めはできますまい。今度お目にかかる時にはあなたは自らここを訪れることになるでしょう。ふむ。ではその時までごきげんよう。ありがとうございます。すげえ進むんだっけ。あ、こんなに進むんだっけ。うん、1週間か。いや、それ以上か。10日か。白い天井、エヴァンゲリオン思い出しますね。エヴァばっかだな俺さっきから。うん、気がついた。
気分はどう？もうゆかりちゃん攻略したいんだけどいかんな、よかった、やっと起きたよ。ここかわいすぎる。本気で心配したんだから。体の方は心配ないって、過労みたいなもんらしいけど。あのさ、ごめんね、あの時は何にもできなくて。いえいえ。でも驚いた、すごいね、あの力。ん？シャドウのことね。シャドウは私たちが戦っている敵。それにあなたが使った力はペルソナって呼ばれてる。大丈夫、後でちゃんと説明するから。ごめんね、隠してて。さ、いきなりでなんだけどさ、私もね、あなたと一緒なんだ。ん？私のお父さん、小さい頃事故で死んじゃってさ、お母さんとも距離が空いてて、あなたも一人なんでしょ。実は私、あなたの身の上いろいろ聞いちゃっててさ、私だけ知ってるのも嫌だし、話さなきゃってずっと思ってて。昔さ、この辺りで大きな爆発事故があったの。父さん死んだのそのせいらしいけど、詳しい事情分かってないんだ。父さんが勤めてたの、霧城グループの研究所だったの。だからここにいれば父さんのこと何か分かるかもって思って。学園に入ったのも、この前みたいなことやってるのもそういうわけ。最も怖くてあのありさまだったけどね。私も初めてだったんだ、敵と戦うの。ごめんね、私が頼りないせいでこんな。いいよいいよ、女の子やもん。うん、でもごめんね。それに起きた早々こんな話。待ってる間いろいろ考えちゃってさ、今までいろいろ隠してたし、まずは自分のこと話さなきゃって。ゆかりのそういうとこ好きだわ。でも聞いてくれてありがとう。誰かに話したかったんだ、ずっと。じゃあそろそろ行くね。目を覚ましたって知らせないといけないし。うむ。あのさ、私のことゆかりでいいからね。女同士だし、その仲良くしようね。じゃあね。ゆかりルート決定だわこれ。あるか知らないけど。コミュはあるよな。でもさすがに、女の子になってどういうとこが変わったのか、どうなんだろう、聞いてあげるか。あー、そっか、もうあれか。噂の的、なるほどね。そうそう、ちょっとゆりゆりな展開にしよう。あー、やべえ、ちょっと待って、やばいな今の。名前呼びはちょっと反則だぞ。なるほどなるほど。出たー、小野先生。早い。戦国時代だけで多分2年間ぐらい授業できそうだなこの人は。ああいいわ。はいはい。縦穴式住居だっけ？あんま覚えてねえけど。洞窟。あ、合ってた。たまたま覚えてた名前が出てきただけなんだけど。イエーイ。
いいね、魅力が高まる。放課後、うん、とりあえずセーブしたいんだけど、そろそろ、うん、してタウンマップ、ソーリー、ああれ、ステータスとかまだ見えねえのか、まだか。 L R、 ああ見やすい、とりあえずセーブっすね。いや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 、アニメがないとこもすごい頑張ってましたね、うん、とても素晴らしいです。じゃあ一旦切ります。お疲れ様です。